日常演舞の食歌日記にようこそ。さて本日の演目はこちら。それでは演舞開演。こちらピザハットのマイボックスで届いた、ちょっと待ってくださいね、カルツオーネセット。まあカルツオーネとグラタンポテトがセットです。グラタンは好きなのが以前食べたサイドメニューの中から選べますし、新しいのも追加されていました。新しい方から今回は選んでます。そして赤い箱の中身はなんとこちら、ライスピザ、つまりピザハットで売られている変わり種ピザを食べたいと思います。これはなんだっけな、ちょっと待ってくださいね。オマール&テリヤキですね、多分。あとこちら、牛カルビ&明太マヨライスピザ。さらにんこっちがオマールか、んどうちら、シュリンプ&ソーセージというのもありますね。どれなんでしょうね、もうどれかどれかわからなくなっちゃいます。カルツウォーネはテリヤキチキンマヨとガーリックミートチーズ、グラタンはとろりカマンベールと明太ベーコン、そしてあそうだ、これが何だっけな、ちょっとカルツウォーネの中身はわからないですね、なんかグダグダで申し訳ない。なんとこちらハニーシロップと出てますけど、これなん中身はおそらくキャラメルクリーミーチーズカルツオーネなんです。なんか甘いカルツオーネ、甘いピザって出前だとなかなか珍しいと思いませんか。でまあもちろんグラタンもセットになっているのでこれは食べるのが楽しみです。ではまずはやっぱりちょっと小さめのご飯ピザから食べたいと思います。焼きおにぎりの上にピザの具材が乗ってるんですね。何味かな。ではいただきます。チャンネル登録よろしくお願いしますピザハットの変わり種ピザ、味はいかがかしらね。生地の食感はカリカリしていて美味しいんだけど、具材の方はおっていうのもあるんですけど、まだまだ課題があるかなという印象です。何しろあの調味料がきつすぎて他が全部飲まれてしまっているというパターンが結構多いですね。トマトの酸味やチーズのまろやかさとちょうどいいバランスになっている食材もあるのですが、脂っこかったり一つの調味料がやたら強すぎて他との調和が取れなかったりというのも多々見受けられるので、生地は美味しいですが具材はもう少し改良の余地があるかなというのが私の正直な感想です。詳細はこの後さごちそうさまでした。まずご飯ピザについてですが、どのピザも焼きおにぎりのようにご飯部分がカリッカリに焼かれていて、しっかりと口の中で噛んだ瞬間に歯ごたえが感じられて美味しかったです。自分は焼きおにぎりはもう歯ごたえがあるカリカリとした食感の方が好きなので、もうドンピシャで好みでしたね。でその上でいきますと、まずソーセージは結構胡椒がピリッと効いていて刺激があり、シュリンプはどうなんだろう、結構マヨネーズはきつかったですね。なのでエビの味はあまり感じられませんでした。あと食感もでもここにかシュリンプに限らずドミノピザの上部分は結構マヨネーズがきつい。ドミノピザじゃないわ、ピザハットの、まあすみません間違えました、ピザハットの上部分は結構マヨネーズがきつめになっている印象が全体としてありますね。なのでマヨネーズが苦手なのであればあまり注文しない方がいいかもしれません。で牛明太マヨも結構マヨネーズは強めで、明太子の味は刺激はとあまり感じられなかったんですね。牛カルビは結構味が主張してくるんですけど、やはり脂がきついのでこれはまた好みが分かれそうです。そしてオマールとテリヤキ、テリヤキもカルビと同様結構脂が強かったですね。なので思ってたテリヤキとは少し違う気がしました。ね、オマールはおそらくオーロラソースもあるんですが、それもまたマヨネーズに負けてほんのりくる程度なんでしょうね。グズピザ生地の部分はご飯の部分はいいのですが、上に乗ってる具材がもうちょっと改善の余地があるかなと全体としてはそう思いました。やはりマヨネーズがきついとどうしてもそれ一色に染まってしまうんですよね。
そしてカルツォーネについてですが、こちらは外側の生地がカリッもちっとしていて、普段食べる下がふっくらとしたピザ生地とはまた違った美味しさがありました。その上で照り焼きチキンマヨネーズマヨチーズ、こちらは結構チーズもマヨネーズと拮抗していてバランスが取れていました。チキンのはどちらかというと味よりも食感で勝負するタイプでしたね。あとポテトは前に食べたのでレビューは省略させていただきます。グラタンの明太ベーコングラタン、これも明太子の刺激はもう少しあった方が良かったかな。せっかく明太子書いてるのにただまろやかなだけではと少し残念な出来上がりでした。続いてのガーリックミートチーズ、こちらはトマトの酸味がかなり効いていて外側のピザ生地とカリカリと合わさって美味しかったです。さらにカマンベールグラタンもチーズの濃厚な味が口の中でふわっと広がってきて、チーズを楽しみたいのであれば一番おすすめできました。最後に食べたの前にセットのオーロラソースとチキングラタン、これも何度だろうな、オーロラソースと書いてありますが少し控えめすぎて結構ホワイトソースがかかっていました。もうちょっとオーロラソースが前に出てもよかったのではないでしょうか。ですが最後に食べたキャラメルクリーミーチーズは、チーズは塩気があるんですけどそれでキャラメルの甘さがかなり引き出されていてとても美味しかった。宅配ピザでは珍しいスイーツ系のピザ大当たりでしたねと思いました。これかドミノピザでもこういうスイーツ系のピザ扱った方がいいなと思いますね。まあその辺はまあ各企業さんにお任せします。なので今回は最後に食べたキャラメルクリーミーチーズピザが塩気と甘さのバランスが取れていて一番美味しかったので代表として5点とさせていただきます。全体としてはマヨネーズが結構きついのでそれをもうちょっと抑えるのと、明太子やオーロラソースの主張がもうちょっとあった方がいいかなと思うことが多かったです。ただまだカルツォーネで食べていない商品もありますしグラタンも残ってるのでまた機会があれば食べてみたいなとは思っています。それではご視聴ありがとうございました。コメントしていただけると、そしてよろしければ他の動画も見ていただけると、動画を拡散していただけると嬉しいです。演舞終演、本日の演目はお楽しみいただけましたか？チャンネル登録、コメント、高評価していただけますと嬉しいです。ではまた明日の演目でお会いしましょう。それではさようなら。